ロンジンですね。これが裏蓋ですね。で、これは中蓋になりますね。中蓋が入ってるんですね。で、これが機械ですね。レクタンギュラーの9、キャリバー9でしたっけ？トロンチ。なかなかいい機械ですよね、これね。スワンネックの微調整が入ってて。古いロンチは本当にいいですね、機械が。特に99でしたっけ、キャリバー。なかなかいい機械ですね。1930年ぐらいですかね。の、これ中蓋のある。まあ、耐磁性と防塵を兼ねてますよね。時計ですね。こういう時計ですね。中蓋の字がよく見えないですけど、見えるか。